んばんは。こんばんは。音ちっちゃいかな。どうなんやろ。よし。めっちゃ後ろでボコスカしてる。あははのはーい。え、やられた？あー、溶けた。後ろでエイペックスしてるよ、パパがね。ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃん。どうやったっけ？こっちか。ね、今日はとうとう言ってた。お散歩するんだ。トゥフフのフ。ヒヒヒのヒ。こうしとこう。パンパカパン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 ポン。ズコー。今日は綺麗なところの写真撮れたらいいな。入ってきて、パパちゃん。あ、でも待って、私また非表示なってんちゃうかな。なってるな。おい、怒られる。招待な。まあいいけど。入ってよー。どっちやったっけ？待ってな、来はるから。喉乾きそう。なんか飲み物用意しようかな。あ、来た来た。来はったよ。ふっ。あら、間違えた。今日は、このフレンドさんと、青い方の、何？ブラハのフレンドさんと、両方青や。青とオレンジの方のフレンドさんと、水色キラキラしてる方がパパやねんけど、でも多分パパはキャラ変わるかな、途中で。多分、あ、落ちた。落ちた。服が、よいしょっと、どっこいしょっと。いや、よいしょ。準備 OK。棒立ちやん。一仕事するか。棒立ちやねんけど。
さあ終わらせるぞ。私今日はあれ青今日は私写真ばっか撮るからスクショばっかするからバトル今日はバトルしないよバトルはしないんだ今日はバパパパパあれどういった今回のチャンピオンです。今回のチャンピオンでいつでもおいで。アジャイシェが出迎えてあげるわ。どこがいいかな。ここはいい着地点になりそうだ。了解。今日はどんな写真撮ろうかな。敵と遭遇しませんように。スクショいっぱい撮りたいからスクショいっぱい撮りたいからね。奴らの一人が見える。近い。私は倒れたものでなくこっちにいい立ち上がものがったものをあるのかも。称える。祝福の時間だ。あそっかあれか。そや声なかったん。お、でもどこ行くのかな。こっちにいいものがあるかも。よし。マップ全然覚えてなくってさ、マップの名前も全然覚えてなくてさ。リングのカウントダウンが始動。こっちでアイテム保管庫を発見した。鍵がないと中には入れないぞ。これなんなんやろうな。鍵どこでもらうんやろうな。ざっこい武器ばっか。この場所へ移動しよう。パパさんおるでこっち。こっちに行くでって意味。ぽよん。あ、これいいな。ここ取ろうかな。これ武器どうやって隠すんやろ。武器は別に見たくないねんけど。ここら辺で1個。なんかないかな。ファーストキル発生。面白いドンパのないかチはいきなり始まるからな。覚悟しときな。今回のマップはほんまになんか自然豊かなマップですな。誰かがここにいた。おるわ。誰かがここを通ったようだ。テコテコ敵を確認。こっちにいいものがあるかも。よし。こっちへ行こ今日は本当にバトルしこなっちへい。行こバトルはしない。戦略的撤退だ。逃げろ。ラバシティ。ラバシトリ。このドアは閉まっている。う。あっちに閉じたドア。ここは食品屋さんなんかな。にゃ。レジ。あっちに閉じたドア。リング閉鎖まで残り60秒。移動しないと。リングは遠い。残り45秒。移動するぞ。武器なさすぎじゃない。調査ビーコンを発見した。う。ウィークマンを発見。空から覗いてやる。この道を行き攻撃をする。こっちを探索しよおお、なんか綺麗やな。う。こっちを探索しよここへ行こう。こっちへう。行こあっちにカーゴボット。戻ったぞ。ドローンからログオフした。ヤッホー。う。ここを注視する。閉鎖が始まっています。何やろう。何やろうマやろ。ップを見ろ。リングが動いてる。トイレ。生活感あふれるトイレ。拡張ライトマガジンを発見。レ
ベル2よ。写真撮ろう。えいトイレしてはるブラハがトイレしてる、おかしい。こっちこうしようかな。こうして、やべ、あそこ遊んでたらにジャンプタワパパちゃん行くぞ。ケアパッケージ輸送中。ー。ケアパッケージ交換。ブラハはね、トイレしないんだよブラハはトイレしないんだよ。アイドルだからトイレしないんだよ。やばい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 、来てる来てる。見つかった。よいしょ。あー、到着。私は地に臆する者。残されたのは攻撃だ。戦闘中。後ろおった。くっつおきゃリロード中だ。あんたのためよ。死んじゃったやる気ねえバトルはしないよああ、面白い。かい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 。めっちゃおもろいわ。ちょっと待って。はあ、なんか連打してる？なんかさっきからキャンセルとオンがずっと続いてんで。誰やろわからん。多分。ブラハさんトイレしてはった。音楽鳴ってない。バグってる？共に生き延びる。なんか調子よろしくなさげ。信用してくれるなら安全に過守っごしてたかあげる。ったらグリッドに入ってこないことだな。入ってこないことだにゃ。音鳴ってない。BGM 鳴ってないなったじゃじゃーん。じゃーん。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょう。見つけてみなさい。ついてこい。俺がジャンプマスターだ。俺だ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 。電車乗りたいな、せっかくやからな。ここに着地しよう。オッケー。了解。俺だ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 。ちょっと待って、どこどこへ。オッケー。行きまーす。突入する。クリプト行きまーす。こっちへ行こう。こっちを探索する。自由に飛びすぎやろえへへへ。敵おるね。おる。音してるもん。ドンパチしてんもん。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。次のリングは遠い。電車乗りた報告。ファーストキル発生。ファーストキル。うちらじゃなくてよかった。こっちを探索しよい。トゥートゥー走っていく。トゥートゥートゥトゥトゥう。ボディシールドを発見。あ、欲しレベルいな。 1だ。入れる。これは使えそうだ。2がもらう。敵確認。よ。
いいだろう。敵と交戦中。リロード中だ。周囲環境をマーク中。ヘルミットグレネードを投げた。敵おる敵をよ。確認。逃げた？逃げたわ。チェバックパックを発見。レベル1よ。あ、欲しい。何も持ってない。トリプルテイクを発見。助かる。撃たれている。トリプルテイク。ダウンしてしまった。あ敵が近くにいる。新しいキルリーダー救援を頼む。あ、ブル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 。来るんじゃねえ。怖え。こんなはずじゃないって思ったかしら。恐ろしいなって思った。ガス前。割ったのにやな。3対1無理やしな。ピロポロピピピ。今日の晩ご飯は餃子だ。やっぱなんかチャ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 ってなるな。ライフラインがチャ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 ってなってる。なんやろうな。練習してる。ほんま？パパさんのがチャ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 って言ってる。また BGM なってないしな。あ、なってた。これさ、通常は関係ない。全部食べたんじゃなかったん？ハイチュウ。そうなん。やることがあるからテキパキ行くよ。疾風が勝利を呼び込んでくれる。ハイチュウ食べる。ハイチュウ。ちょっと待って。今回のチャンピオンを紹介します。戦わずして。素晴らしい。熱心な被験者がこんなにも。パパさん的行きたいとこはないの？ここはどうだ。え？もうさっとしてないで。え？降りるわよ。あ、電車来そう。電車乗ろう。電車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 。来たー。乗るぞー。ここに列車がある。必要なら使えるぞ。おる？リロード中よ。うわう。待って待って、アイテムないって。何も持ってない。降りようか。すごい。全員リングの中だ。止まった。ドンパチ。攻撃されている。エリアをスキャン中。敵と交戦中。敵を確認した。
でべべべべ。まさか列車に乗ってたんや。今ハイチュウ、生ハイチュウ食べてる。美味しい。さあ終わらせるぞ。すごい場所ね。行くわよ。ひどくない？こうやってほら。ガシャガシャ音。紹介します。私の姿はわかるでしょえ見？つけてみなさい。わからんかな。あ、袋のガシャガシャ音聞こえてると思うけどな。ちょっと待ってな。びっくりした。こっちにいいものがあるかも。引っかかった。報告。ファーストキル発生。ファーストキル、うちらじゃなくてよかった。そういうわけにはいかない。レース。おい援護を頼めるか。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。上。あー、もう一人いた。あう。ストックやバレルスタビライザーを知らずに技術もないの。煽るやん。このバンカー煽るな。ごめんよ。うわーん。あれ武器やで。レースの区内みたいな。一応あれでベシコーンって叩けんやで。でも何やったかな、ガチャ金かなんか引かんと。おる。なんかさ、でも構えながら走ってんのかわいいな。こうやっておい、マグだ、マグマだ。新しいキルリーダーが確定しました。ました。多分そうやと思う。なんか変な音。
中に金ヘルとかあったな。なんかなんか保管庫でも鍵がないと入られへんくって、でもその鍵どこにあるんみたいな時間の表示とかあるから、なんかそれまでは開かへんのかもしれへんし。温泉や。あ、温泉使ってる怖っ。物騒。リング閉鎖中。あれは温泉使ってのほほんと。ペッペッペッ。ケアパッケージ輸送中。あ、カーゴボット。花花木なんやろうな。ハイチュウなくなった。間欠線を発見。ハイドロパワー。ナイス。ハンチングビースト。ここにもな、一個保管庫みたいなんあんねん。シュー。おるな。しつこ。敵兵を捕らえた。死なんようにすな。どんどこどん、どんどこどん、どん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 。私のがあかんのかな。私のがあかんのかな。まさかの何か調子悪い。いや、これ私やな、絶対。調子変な。あいよ、神々が望みたまえば勝利は我らに。私かな、調子悪い。ここは安全だというが、果たしてどうかな。喉乾いた。喉乾いた。今回のチャンピオンです。私の姿はわかるでしょう。見つけてみなさい。
ついてこい。俺がジャンプマスターだ。ここに着地するのがいいと思う。いいだろう。あ敵に気づかれないように飛んでみよう。列車が見える。遠い。遠いよリングのカウントダウンが始動。さあ、もうグリッドの中だ。そうなんファーストキル発生。珍しい。ドンパチはいきなり始まるから覚悟しときな。武器がねえな。ここで何してたんやろな。採掘バックパックを発見。レベル1よ。空に目を放つ。ウィーン。バックパックを発見。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーよ。気をつけて。ドローンからまだまだ飛べるんやいつであれ。でも動ける。まだなんか飛ぶ距離があってさ、限界までやったらもっと上まで上がれる。なんかないかな。チャンピオンが撃破されました。わお。チャンピオンが倒された。スミッチやからなんもないな。なあ、ヘビーアモを発見。携帯さん見てんの？拡張ヘビーマガジンは拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。なんか遊んでるな。お姉ちゃん？ポップアップを発見。セレクトファイヤーだ。アンビルレシーバー。なあ。そうなん。こっちへ行こう。ドローン視点に切り替える。サポートしてくれ。ドローンに機関信号を送る。警告。リングの閉鎖が始まっています。あれ途中でやめたらさ、そこにずっと残ってたみたいで、さっきんとこにほったらかしになってた。ほったらかしマンになってた。やばい、右耳死亡のお知らせや。じゃあ全てを見通してみせる。さあ、ケアパッケージが投下されたぞ。服脱ぐん。
ーンからログオフした。拡張エネルギーマガジンを見つけたわ。レベル2よ。フェニックスキットを発これは見。使えそうだ。ここへ移ろう。めちゃくちゃあれやわ。クリプトで遊んでたら放置される率高いんで。こっちにいいものがあるかも。フェニックスキットだけもらおうかこっちにいいものがあるかも。な。よいしょ。ヘルメットを発見。レベル2よ。誰か来た？違う？めっちゃ音したんやけど。てか、カバン欲しい。ガチで。1でもいい。まあいいか。あ、そうなん、ごめん。行こっか。バックパックを発見。レベル1よ。パチパチ暴力反対ある？出てくる。ただいまドローンを呼び戻す。キルリーダーが変わったぞ。よじよじよじ。あー、登れない。よいしょ。無理やった無理だったわ。ダメだったわ。よっこいしょ。どれだ？パパさん来これる？の場所へ移動しよう。パパさん来れる？はーい。おー、すげえ、綺麗。ドローンこっちへ行こ空に目を放つ。ついでに敵も見つけてみるわ。う。こっちへ行こドローンから切断。いつでも動ける。う。こっちを探索しよう。いいだろう。ドローンを呼び戻す。なんか面白いのないかな？残り60秒。ライブラインパッケージ要請中。そこであ、お仕事する場所だ。残り45秒。リングはすぐそこ。プトさんは見られることにすごい過敏反応を起こすからね。自販機や出ないよ、ジュース持ってきて。こっちを探索しよここにおる。あ、日本語みかん200円。あ、違う違う。あ、違う違う。C。う。こっちにいいものがあるかも。今すぐ購入200円、450円。リングの閉鎖が始まそれをじっています。ーっと見て。バチリ。日本語だ。最良の取引。父ちゃん大丈夫？残りの部隊は半分だけ。ケアパッケージ交換。何？ターボは私つけられへんね。EVA つけると敵がここにいたようだ。なんかいろいろ写真撮って回ってんねん。あ、これ言ってたやつ。ほら。カプセルみたいなやつ。なんやろうな。
メディカルラボ、医療系かな。メディカル中ぐらいやからにゃ。ホップアップを発見。チョークよ。空から覗いてやる。ラウンド3、リングのカウントダウンが始動。こっちにいいものがあるかも。死んでないよ。カメラ見てるとかそうドローンから切断。いつでも動ける。そうそう、このキャラクターな。カメラ、ドローン使えるキャラクター。ドアヒ。パパとかうん、そう。ご飯や。美味しそう美味しそうな。だって美味しそうまだトイ我がレしてる。名はブロス・フーンドル。めっちゃトイレしてるめっちゃトイレしてるわ。めっちゃトイレしてた赤でしたなお目目真っ赤で全開でトイレしてる。全力でこっちへ行こうんぴーしてはるから。うん、まあ走るの早くなるか。ドローンに機関信号を送る。リングは近い。時にも恵まれている。ママこの上の十字なんなんこの上の十字、どの上？あれ攻撃されている。おっと、溶けるわ。残り45秒。うもうすぐだ。ダウンしたが生きている。お前はまだ終わっていない。あ、それ、コンパス。向きどこかあって。シールドをリチャージ中。リングまでもう少し。残り30秒。目を増やすとするか。見つかった。撃たれてる。あ、俺のドローンが壊された。さあ、潰されたわ。ヘルスドローン展開中。シールドをリチャージしてるところよ。そう残り10秒。リングは近い。あんま違うんだこっちだ。行こ警告。ゴミ箱壊れる。う。攻撃されている。全員リング外だ。中の方が安全だぞ。ダウンしてしまった。ケアパッケージ降下。神の恵みだ。お前はまだ終わっていない。攻撃されてる。ダウンした。救援を頼む。あー溶けるわ、あんな。あの距離やってるんよ、もう。不満とってそういうの嫌や。携帯入ってるカバンを全力で踏みつける2号くん。よいしょ。みちゃらめあれ抜けた？あ、落ちた。ほんま？うん。あんのかなあ、これちゃうわ。これの
にゃーねっちゃらにゃー言うてるにゃーねっちゃらにゃー言うてなんか歌ってはるんやけど、あ、そっか。ねえ、朝日にさ、これさ、なあ、これさ、なあ、今日の自転車にな、これなってるべな。いやいや、あかん。なんで？だってこれ3号ちゃんのやから。あれ？落ちる？あら。ちょっと待って。はあ。やってんな。なんかなんか。今ね、パパさんがちょっと落ちてるから待ってます。待ってんねん。ちょっと待ってな。スクショ撮って、なんか変な声聞こえんかった。何気のせいかな。スクショ撮ったから今確認しようと思って。ちょっと待って。あ、そっか。ちょっと待って。消っちゃった。なんかすごい音してない？すげえ、引いたん？金色やん。すごい！すごいな。でも、あれやろ？もらったやつ？ただのやつ？ただで金2個とかあるん？すごいな。フレンドさんが全力でトイレ入ってんやんけ。鼻もにょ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 。鼻がもにょもにょ。てか、今回まだ、あれやねんけど、ポットちゃんもらってないからさ。もらったんかな？覚えてないな。めっちゃ鼻かゆいわ。敵を殲滅して勝利をつかむ。私はあ、恐れ早速変えてるよ。今までこれから
ここは安全だというが、果たしてどうかな。今回のチャンピオンです。忘れないで、僕らは勝ったからここにいるんだ。自分の力を信じて。ジャンプは俺が先導する。俺だ俺だ俺もうええわって言われてた。俺だー俺だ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 ー。どこにしようかな。ここに着地するのがいいと思う。どこ？敵に気づかれないように飛んでみよう。なんか両サイドのレジェンドが強そうやねんけど両サイドが強すぎる感じがするんやけど。うわーリングのカウントダウンが起動。目を増やすとするか。パパちゃん行ったらいかん。3部隊ぐらいおったぞ。こっちへ行こ戻ったぞ。えドローンからログオフした。報告。ファーストキル達成。ドローン視点に切り替える。う。ファーストシュキル。ー攻撃されている。してしまった。心配するな。穴は拾った。え俺のドローンが壊された。あ攻うわ撃されている。バレてる。チェバレてたか。どっかいたかな。こそりこそり。いやリチャージ中今。走ってたらバレるな。ちょっと待ってな。最悪ドローンちゃんかわいそうやけど掘っていくという手もあるからな。オッケー行く。すべてを見通してみせる。行くよー。ブイーン。バナー確保。戻ったぞ。ドローンかイらログオエフした。ーイドゥヒヒヒヒヒ。ドローンを呼び戻す。残り60こ秒。こはリングはすぐそこだ。ダメって言われたどこ行こうかな。とりあえず下りつつ APC。 あっちリングは遠くない。了解。落としてんな。おるよな。おるなおるな。ちょっと待って、ヘッドホンするわ。全然聞こえてない。警告。リング閉鎖中。次のリングに入ってる。あと少しだ。武器ないのは痛い。なんかあったか。なんもねえ落としてるよな。列車もあるもんな。でも行くしかない。
ージ輸送中。違った上じゃなかった怒られるしゃーお待たせ次は失敗しない同じ結末はしない。おかえりー心細かったよーいやー P2020 じゃん心細いなんかないのかい The version残り部隊は半分。ホップアップがいる。めっちゃ重声音してんねんなおるような絶対見てこようかなちょっと空に目を放つ。行ってきまーすあっちにケアパッケージがあるぞ。ショットガンボルトを発見。レベル2。音しててんけどな消えたなあでもおるおるここへ行こあ違うごめんあ外れたこっちじゃないデスボあったからおるのはおるわおるのはおるわうわ物騒な音がしてる溶ける音がしてる溶ける音報告。新しいキルリーダーが生まれました。気をつけろ。新たなキルリーダーだ。チャージ完了バックパックを発見。レベル1。もらっとくうふふう。ありがとう。やだクリプトのありがとうの言い方いいじゃないのよし。武器は大丈夫まあしょぼしょぼんやけどヘムロックを発見。お風呂入ってるうわ怖っじゃいい湯だなやなお風呂リングは遠く取ないるから追ってなブラハさんがお風呂で遊んでるのお風呂お風呂残り45秒。お風リング呂は近い。私は血に欲する者。全力でお風呂や全力で近い。全力でお風呂やけどこっちを探索しよ全力でお風呂やけど全力で敵が来た逃げるう。残り30秒。安全圏はすぐそこだ。逃げるぞーはいバイトリプルテイ残りク10秒。リングが近くてよかった。こんなんしててさ1位取ったらもう笑うでないと思うけどマップを見ろ。リングが動いてる。中に入ろう中に入ろう到着ギリギリあ標的を発見。目を増やすとするか。自分さあケアパッケージが投下されたぞ。
イエーイ。どっかな。準備しろ。敵がいるぞ。まあ距離あるから大丈夫やけど、奴らをリブートしよう。間違えた。いやー間違えた。 EMP を食らった。いやお前自分のやろってこれさ範囲広いねん。あ、おった。主審が眼力を与えたもう。にゃ救援を頼む。ーん一人はあったけど回復された。なんか、ここで寝転んでたんずっと。イエーイイエーイイエーイイエーって言ったけど待てやガチャ引けねえじゃねえか。なんか温泉に行かせてもらえそれバナーかトラッカーな。今日は勝てる。力強く戦おう。おう、ちょっと待って。覚悟ができていれば怖いものはない。いじってたからジブさんなるとこやった。俺は速さを求めてる今回のチャンピオンを紹介します。真実は暴かれる。俺を止めることはできない。いくじゃー。どこおりんかな。パパちゃんはどこにおりんかな。スピードを感じるか。最高だぜ。敵発見。敵を確認。
ジャンプマスターしっかり譲ってほしいって。多分行きたいところがあるんやと思う。うん。誰？あ、押してくれたらいいもんな。うん。ばー。押さんとってな。押したらあれやから。気合も準備もバッチリだ。眠くんでくるわ。安全に過ごしたかったらグリッドに入ってこないことだな。どうしよう。結末は定められた。運命に身を委ねよ。へへへ。にゃにゃーん。にゃにゃ今回のかわいいなチャンピオンを紹介します結末は変わらない。私は最後を見届ける。地点になりそうだ。場所を選んでいる。なんでもない。ここに着地しよう。いいだろう。この下だ。わー。ちょっとごめんね。最初の脱落者の誕生だ。あそこにジャンプタワー。なんかしたいことがあるんかな。ついていってみようか。一応武器は拾いながら。ない爆弾しかない。武器がいる。こっちを探索しよう。あそこにジャンプタワー。ついていってみよう。こっちへ行こう。こっちへ行こついた。電車まあ何かしたいことがあるんかも。ほいっと。てこてこ。ついていくぞ。う。ボディシールドを発見。レベル1だ。ありがとう。ひっついた。落ちた。え？リングは近い。拾った残り60秒。あんの？いやいや、溶けるわ。チャンピオン撃破。チャンピオンが倒された。リング閉鎖まで残り45秒だ。遅れても運んでやらねえからな。空から覗いてやる。うわー、マグマすげえ。ドローンから切断。
いつでも動ける。リング閉鎖までのドローンに帰還信号を送る。ここへ移ろう。来て来て。あと10秒でリングがこっち縮む。にいいものがあるかも。ああ、でも行くみたい。あさあリングに追いつかれるぞ。走るんだララバババ。そのハサミ使うの？ぽよーん。パパさん来て。持った？溶ける鉄砲。やったー。抽選。ああ、待って。待って。すべてを見通してみせる。よ、あのケアパッケージはゲットしとこうぜ。ドローンから切断。いつでも動ける。この場所はすでに荒らされている。こっちを探索しよう。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。よいしょ。あ、いけたいけた。うん。撃つな探索しよバチが当たったな。新しいキルリーダーがいつまで持つかな。シールドをチャージ中だ。来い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 。マグマで遊んでる子みたいになってるけど。注射器を発見。ドローン視点に切り替える。戻ったぞ。ドローンからログオフした。いやーあ、後ろ敵。あそこに敵を発見。崖上。う。シールドをリチャージ中。待ってくれ。いいよ、返してな。信号を送る。崖の上におる。飛ばそっか。空から覗いてやる。ダルバー飛んでいく。リングのカウントダウンが始動。どこかな。なんかここら辺におった気したけどな。移動したかな。ドローンから切断。めっちゃ遊んでるいつでも動ける。さっきからめっちゃマグマだまりで遊んではんねんけど。シールドをリチャージする。面白いわ。治療中だ。なんじゃここ。てこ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 。ドローンを呼び戻す。残り部隊は半分。あちちちちちち。あー使った。残り60秒。リングはかなり近い。来れる？少しシールドをリチャージする。来れる？わお。いい。リング閉鎖まで残り45秒だ。遅れても運んでやんねえからな。待ってくれ。シールドをリチャージ中だ。
まさかのさ、戦ってシールド回復じゃなくてさ、遊んでて回復やもんな。あ、ここもきにパチン。あー、置いてかれた。待って待ってー。落としてるな。警告リング閉鎖中。すでにリングの中だ。気晴らしに走り回るかね。報告温泉だケ。ージを輸送中です。早く行くぜ。じゃああのケアパッケージはゲットしとこうぜ。はい。目を増やすとするか。ここへ行こう。ドローンから切断。いつでも動ける。自然の力を召喚する。ラウンド3リングのカウントダウンが始動。さあ、ドローン視点に切り替える。サポートしてくれ。報告新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーがいつまで持つかな。ドローンを呼び戻す。早く行くぜ。ここを監視する。こっちにサプライボックス。ここに敵がいる。俺を撃ってるのか。全てを見通してみせる。攻撃されている。戦闘中。リング閉鎖まであと10秒。エリアをスキャン中。あっちに敵だ。撃たれてる。誰かが俺のドローンを破壊した。シールドをチャージ中。リングが移動してる。急げ。エアパッケージだ。いいね。攻撃されている。ダウンしてしまった。ダメージを与えた。間違いない。
に敵がいる。他の部隊から攻撃されている。こちら行こダウンした。確認する。終わるわけにはいかない。ごめんどうだい、僕の勝ちだ。オッチビーと喋っててマイクオフになってた何う。標的を確認。入れていいよ。敵確認。ああなんかチャージライフルどっから撃ってきてんかよく分からへん私言っちゃあかんやつやんなそれ。全然分からへん飛んできてんの言っちゃあかんやん。ワールズエッジエッジでエッジでいいんかな。時間だ。さあ戦おう。もっと激しく早く強く。力を合わせれば勝利に恵まれる。はあ今回のチャンピオンです。僕を覚えといて。君を殺すことになるかもしれないパスファインダーだ。ここに着地しよう。ジャンプは俺が先導する。わ準備しろ。お、了解。あっちに敵がいる。ターゲットの発見。わ行くぞ。撃たれてる。強度中だ。ダウンした。まずいな。これで戦えるのは我らだけ。空に目を放つ。距離届くかな。完結点あー届かへん。バルキリーのように飛べる。あー届かへん。ドローンから切断。いつでも動ける。ドローン視点に切り替える。サポートしてくれ。リロード中だ。バナー確保。仲間を見捨てはしない。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーに気をつけろ。敵と交戦中。俺のドローンが壊された。あさすがに壊されたか。少し気をつけろ。グレネードだ。傷を手当てしている。
やべ、武器なんもねえわ。撃たれてる。いや救援を遊びすぎた遊びすぎたなんか言う。チャージルロングボー DMR の発見。いやあかん、武器は拾わな武器がなかった。いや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 、目がかゆいぞ。ゆいた早いなあー、ちょっとお目目がかゆいぞ。え？怯えて生きるよりも戦って死ぬ方がマシだ。調達と偵察は任せて戦ってなくてごめんよ。自分の感覚を信じれば勝利に恵まれる。今回のチャンピオンです。瞬きしないで見失うわよ。なんかついてこい。なんかえ俺がジャンプマスターだ。敵に気づかれないように飛んでみよう。やってみたかってんな。降りれんかな。いけた。落ちる。これじゃ足りねえ。落ちる。なんでみんな落ちひんの？なあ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 ファーストキル、戦いの始まりだ。ギルリーダーが変わったぞ。全てを見通してみせる。マップを見ろ。次のリングまで距離がある。あっちにカーゴボット。周囲環境をマーク中。戻ったぞ。ドローンからログオフした。ドローンを呼び戻す。あそこにアイテムがあるかもしれない。攻撃されている。武器欲しい。ダウンしたが生きている。アークスターを投げた。チャンピオンがギャー。うわ足やないか、やめろよーし、またジブラルタル様の勝利だ。ジブラルタルのお尻に圧死させられたはい、
はーい。うちのニャー様が来ました。はーい。おかえり、ただいま。もうずっとおったっけ？あー、ママできへん。何が？意外と無理。他のさ、ねを考えてんねん。考えて。まあ、考えてんねん。ある。尻尾で。注意を払えば学べるものもあるかもよ。安全に過ごしたかったらグリッドに入ってこないことだな。どうしよう。結末は定められた。運命捕まえに身を委ねよう。た。よいしょ。おいで。遠慮の塊マン。今回のチャンピオンです。怒られそう。よしよし。ここに着地するのがいいと思う。いいだろう。ここはいい着地点になりそうだ。めっちゃ場所変えれん。いいだろう。戦闘準備を。こっちへ行こう。こっちにいいものが今のあるのかも。は忘れて。電車。いいものがあるかも。列車が見える。遠い。こっちなんや。乗れた。お降りの際は足元にご注意ください。おご乗車ありがとうございました。アナウンス。列車が駅に止まっている。神に感謝を。え列車が駅に止まっている。神に感謝を。フェニックスキットを発見。列車が駅に止まっている。ありがとう。神に感謝を。助かる。列車が駅に止まっている。神に感謝を。次の駅は火力発電所。空に目を放つ。こっちに列車。典型だ。ここに列車がある。必要なら使えるぞ。こっちに列車。典型だ。こっちに列車。典型だ。戻ったぞ。ドローンからログオフした。ファーストドローンに帰還信号を送る。わお。やべえ、チャンピオン脱落。こっちに列車。典型だ。いい子いい子。さあ、こっちにサプライボックスがあるぞ。こっちに列車。典型だ。こっちに列車がある。ここに列車がある。必要なら使えるぞ。こっちを探索しよう。こっちに列車がある。歩き疲れた人は乗って。目を増やすとするか。ここに列車がある。必要なら使えるぞ。こっち向いた。こっち向いた。はいチーズ。ピッピッピッ。オッケー。キルリードが変わったぞ。戻ったぞ。ドローンからログオフした。ドローンを呼び戻す。
賞賛や。目を増やすとするか。うわー無理やな。いいね、すでにリング内だ。ここに列車がある。ここに敵が1人いる。歩き疲れた人は乗って。こっちに列車。典型だ。ドローンから切断。こっちへいつでも動ける。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ接近中。中にはお宝がいっぱいよ。この区域をチョーカーで監視する。こっちに列車。典型だ。列車が駅に止まっている。神に感謝を。ご乗車ありがとうございました。列車が駅に止まっている。神に感謝を。こっちに開封済みのサプライボックスだ。気をつけろ。列車が駅に止まっている。神に感謝を。空の上に接続する。列車が何かあっ駅に止またら伝える。っている。神に感謝を。ちゃんと入ってる。こっちに開封済みのサプライボックス。列車が駅に止まっている。神に感謝を。こっちに列車。典型だ。パパ来て。あ、来た来た。3人来た。はい、入れる？入った。しゃがめる？撃つな。撃つんじゃねドローンから切断。いつでも動ける。残り部隊は半分。勝利は終わりなの。新しいキルリーダーに気をつけろ。空の上に接続する。何かあったら伝える。よいしょ。あ、敵エージェントがここにいる。攻撃されてる。あそこでアイテムを探している。こっちへ行こドローンを呼び戻す。パパ来れる。ちょっと手当てはしているわ。ごめん、ちょっと待ってな。待ってくれ。回復中だ。ヘルスドローン公開中。ある意味みんな温泉。スコープを発見。フェニックスキットを発見。ボディシールドを発見。レベル3だ。かわいい。助かる。主審をしてください。リングは近い。どういたしまして。あ、完結戦や。完結リン戦ちゃうんか。グは近い。こっちへ行こう。敵を発見。敵がここにいたようだ。残り30秒。リングが閉じる。誰かがここにいた。やばい、膝の上拷問受けてる猫が。
重いある重いわ。可愛いから許すけど乗ってって言ったままやもんな。スピットファイトリプルテイクを発見。よいしょよいしょ。シールド欲しい。シールド。警告、リングの閉鎖が始まっています。全員リングの中だ。ナイス。オルタフェニックスキットを発見。あ、どこかな。助かる。また物騒な音がしてるよ。さあケアパッケージが投下されたぞ。さあデスボックスを見つけたぞ。標的を発見。ドロップシップが来た。敵をダウンさせた。リロード中だ。ごめん、ちょっと待った。止めた。敵だ。ここにいる。ここに敵がいる。あ勝つと楽しいものなんだね。あ。あ、トラックなあ。今日は見た。見た？今日も見た？うん。黄色見た？ゲームの話。見て、TikTok のやうん。そうなん？つ。自分で書いた。自分で書いたん？ああ、面白い。ママ、これがさ、プラス。ママ。うん？これがプラスボタンで、これがハートボタンで、これがコメント。これは忘れた。うん。うん。ライは？寝てん。大丈夫大丈夫。電車。入ってけえへん。はーい。そうなん？俺の姿が見え消える。また現れたらドゥーン。お前は終わりさ。やることがあるから、テキパキいくよ。パパこれは真面目で真面目で抜けはったよ。あ、ごめん、大丈夫。はい。うん、あれで最後って言ってたから。今回のチャンピオンです。私がもうやめたって。いやって。神々が望みたもうた時だけ。あ、ごめん、降りる？降りひん？どこ飛びはるんかな。ここに着地しましょう。準備。真面目真面目モード。
始動。よし、リングの中。悪党がいるぞ。報告。ファーストキル発生。ファーストキル。予測できなかったわ。いや、めっちゃ真面目な人やけど付き合ってくれてんねん。超真面目にしはるし、めっちゃうまいよ。はいはいどうなん？これ戻るボタン。戻るボタンなん？大丈夫？ああ。あった。あー、おる。いたぞ、すぐそこだ。2人レースとパスファー。あ、ごめんごめん。いやすごい、全員リングの中だ。新しいキルリーダー、注意しないとね。計画通りに行くと気分がはあ。いい。よくやったわ。ありがとう。ケアパッケージ輸送中。聞いて、ケアパッケージ。ある。上。あー。にゃははははは。はーい。うん。
あちゃあちゃ。どこかな。あったあった。64K0023。望みの場所へ導いてあげる。自分が犯した過ちからは逃れられない。お風呂どこかな。素人は出て行って、ここからは本物の戦いよ。今回のチャンピオンを紹介します。忘れないで、僕らは勝ったからここにいるんだ。自分の力を信じて。ジェットの準備を急降下するわよ。真面目にするぞ。ランク前から真面目にするぞ。わお。よし、リングの中だ。最初の脱落者だ。拡張ライトマガジンを発見。レベル2だ。逆書いた。カーゴボットに攻撃が命中。シールドがいる。ボディシールドを発見。レベル2だ。持ってなければ使って。これがいる。ヘルメットを発見。レベル2だ。ありがとう。あ、乗られ。3回しすぎてる。ロングボウ DMR を発見。
ナイパーのスコープはないか。あ、もう学校マジか。もう学校やから遅れちゃうわ。ボディシールドを発見。レベル2。俺のだ。シールドがいる。バグった。サプライボックスよ。ああ、真面目だよ今。あ、待ってサプライボス、サプライボックス引っ込んでった。そんなことがあるの？あら空間転移。あら、入っちゃうのね。バレルスタビライザーをライトアーモーを発見。どっから入るの？わからへん。さあ、ケアパッケージが投下されたぞ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベルヘビーアモを発見。標準ストックを発見。レベル1。ポップアップを発見。まあ真面目にやっても負けるんやけど負けたくないけど負けるんやけどグギギギ。拡張エネルギーマガジンを見つけた。レベル1ね。拡張ライトマガジンを発見。レベル2だ。リングのカウントダウンが始動。やった。次のリング内よ。あ、リング残り部隊は半分。チャンピオンは判断を誤った。拡張ライトマガジンがいる。エネルギーアモがいる。めっちゃ物騒な音がずっとしてる。ドンドンドン。スナイパーのスコープはポないか。ップアップを発見。スコープハンマーを発見。ポイントよ。近距離用だ。アイアンサイトよりはいいわね。きた注意。スコープを発見。近距離用ね。フラットラインを発見。ヘビーアモを発見。エネルギーアモがいる。タ
ピオカに針はないと思うけどな。敵と会えへんぞ。スコープを発見。スナイパー用だ。アイアンサイトよりはいいわね。拡張ライトマガジンを発見。レベル2だ。これは私の。やばい、真面目すぎて何も喋ってない。なんか喋ること。警戒を。新しいキルリーダーよ。スコープを発見。近距離用だ。ありがとう。よし、リングの中ね。スナイパーストックがいる。ポップアップを発見。ケアパッケージ気持ち悪み。空から覗いてやる。ケアパッケージ交換。あっちに敵エージェント。見つからないようにしよう。ドローンから切断。いつでも動ける。向こうを探索する。近くにケアパッケージがあるよ。エルスターを発見。今のは取り消して。エルスターを発見。新しいキルリーダーね。気をつけて。ラウンド3。リングのカウントダウンが始動。ポップアップを発見。あっちに敵がいる。了解よ。ドローン視点に切り替える。標的発見。あっちに敵だ。あっちに標的。標的に効果ある。ドローンに機関信号を送る。命中。敵を確認。発砲中。今のが最後の一人よ。また一つ部隊が消えた。見事な手際だったわね。全てを見通してみせる。リングはすぐそこ。残り45秒。奴らの一人が向こうに見える。おい、残り30秒切ったぞ。もうすぐリングに着く。ドローンから切断。いつでも動ける。あっちに敵が見える。発砲中。標的発見。残り10秒。リングはすエネルギぐそこよ。ーアモがいる。ドローン視点に切り替える。サポートしてくれ。警告。リング閉鎖中。始まった。リングが動いてる。ハードウェアリブートを実行する。聞いて。ドローンを呼び戻す。リロード中。ダメージを与えたぞ。標的に命中。リロード中。ごめん、ちょっと待ってくれる？リロード中。
り部隊の向こうに一人いるぞ。確定しました。新しいキルリーダーね。気をつけて。残り1部隊。キルリーダーが撃破されました。あと2部隊や。やばい、頑張る。マジで頑張る。ラウンド4、リングのカウントダウンが始動。草かれるとかいや、マジで1位かかってるから、勘弁して。目を増やすとするか。ポータルを設置する。戻ったぞ。ドローンからログオフした。ポータル展開。移動する。見つかった。こっちだ。敵を発見。スモーク注意。繰り返し。撃たれてる。回復中。でも警戒はしてる。医療キットを使う。ちょっと待って。誰かが俺のドローンを破壊した。めっちゃ真面目。手当てする。さあみんな、苦痛の始まりよ。見つかった。攻撃を受けてる。赤無理、当たらんよ。困ったな。見つかった。攻撃を受けてる。シールドをリチャージ中。攻撃されてる。ここに移動しましょう。移動だち。少し隠れるわね。もう一回。大丈夫。回復してるだけだ。ラウンド5、リングのカウントダウンが始動。グリッドに入っていない奴がいる。シールドをリチャージ中。スナイパーよ、立ち止まらないで。撃っている。シールドをリグレネード。救援を頼む。気をつけろ。敵エージェントだ。ここにいるぞ。ここに敵がいる。ね。相
はやめよう。黙ってまうし。すぐ黙ってしまうし。すぐ黙ってしまうし。もうあかんわ。2位か。ムカつく。ムカつく。当てられへんかった。全然。はあ、もうちょっとね。練習生だな。ということで、今日はほのぼのエーペックス新マップのお散歩旅でした。ツイッターとかにも画像上げてるんで、よかったら見てください。よろしくお願いします。ということで、ご視聴ありがとうございました。じゃあね、バイバーイ。